ホグワーツレガシー。なんか、ホグワーツなんかさ、変な、なんか、ミームできてなかった？薩摩レガシーみたいな。なんかなかった。組み分け同士の声優さんがさ、君は、薩摩みたいな。薩摩ホグワーツ。めっちゃおもろかった。でもそのね、なんかね、いろいろ調べたらさ、魔法学校にも、なんか日本の魔法学校もあるみたいな、公式でちゃんとあるみたいな話を見て、そうなんだと思って、めっちゃおもろかった。いや、おすすめに上がってくるよね。ネタだけどめっちゃ面白いね。魔法ところね。そう。設定練られてるよ。いや、初めて知ったもん、マジね。そっか、でも小原先生が日本魔法学校出身。なるほどね。なんないけない。なんかいろいろね、なんかね、設定があったんで、薩摩ホグワーツの。いや、知らんかったけどさ、めっちゃおもろかったもん、薩摩ホグワーツの話に。そう、クルーシオは修行みたいな。クルーシオはなんか、そう、耐えうる修行だみたいな考え方してたりとか。アバダも、撃たれる前に、自害する方がマシだみたいな。腹切れっつって。アバダね、気合で耐えるとかね。いや、でも、もう起きんないよな。セルフアバダケタブラするぞ。そう。おもろすぎる。どういうことと思って。あれ、マジで笑んだ。武士って怖いね。武士すげえな。エクスペリアーン！薩摩ホグワーツ星の扱うエクスペリアームスは、まず武器を持つ腕ごと、チェストして切り落とす。薩摩ホグワーツの中では名門出身のインテリが使用する場合や、そんでも自分よりはるかに力量の劣りながら勝負を挑んできたアホを分からせる場合や、薩摩ホグワーツ同士の内輪揉めの際などには、あえて手加減をすることもある。つまり腕ごと破壊するのではなく、寛大にも杖を持っている手の指を、4、3、させるだけで勘弁して差し上げるのである。二度と杖が握れなくする。怖すぎるだろ。見てみたいわ。薩摩ホグワーツも。でもさ、日本の魔法学校、日本の魔法学校って言った。日本の魔法学校もあるの、本当にね、知らんかった。やっぱハニポタすげえやん。細かいわ、設定が本当に。どんだけって思うよね。どこまで寝られてるのって。なんか夢とかでさ、なんかさ、もう全然記憶のないさ、夢とか見ることあるんや。なんか、会ったこともない人が出てきたりとかさ、それこそ異世界であったりとかさ、するときにさ、これってさ、別世界線の自分の視点なのではって思ったりとかしない？だからさ、ハニポタ書いたさ、作者の人もさ、実際に行ったことあるんじゃねみたいな。あんじゃねって思うぐらいだよね。作られ方がさ、別次元あるかもねって、そう。